アクソチューチです。りっちゃんです。そしてメガネのあみです。よろしくお願いします。はい、ということで今回からはメガネあみ様がゲストとして来てくれました。ありがとうございます。メガネさんはね、2回目ということで、はい、久しぶりですね。そうですね、久しぶりですね。はい、ジョッチがちょっと変わったんですけど、どうですか。すごい、垢抜けてて、うん、まあ、かっこいいとは言わない。あとはカメラ見てからゆっくり聞くんで。そうだね、はい、ということで、はい、まあ、1回目の今回は、はい、男の本音あるということで、はい、まあ、ヨッチとかね、まあ、男性が好きな女の子と普通に友達だと思ってる女の子に対しての態度の違いのあるあるをやっていこうと思っています。まあ、見てもらえば分かると思うんですけど、ヨッチの好きな人役がメガネさんで、友達愛役が私ということで、5つのシチュエーションでやっていきたいと思います。それでは早速どうぞ。ねえねえ、ヨッチくん、黒板書き写しきれなかったからノート貸してもらって。あ、いいよ。え、僕のでよければ。あ、でもちょっと汚いからちょっと貼らね。僕が聞いとこう。全然大丈夫。あ、よし、大丈夫。はい、あ、どうぞ。あ、うん、手を返して。あ、全然いつでもいいで、うん、ね、ヨッチ、ちょっと黒板さ、書き写し上げなかったからさ、ノート貸してくれない？マジで、うん、お前絶対に曲げるな。あ、曲げない、曲げない。隣の人曲げてて、釣られて曲げるようなこと絶対する。曲げない、曲げない、絶対曲げない、絶対曲げない。あー、あ、あ、え、あ、また一緒。あ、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 よろしく。なんだ、また一緒か。そっか、また一緒か。いや、あ、でもよろしくね。うん、うん、さてと、あ、私もここかな。あ、これこれこれ、え、かも、え、またまた、いや、ま、いや、またえ、いや、ま、ちょ、ま、いや、ちょ、先生、また一緒なんですけど、もう一回ちょっとくじ引いていいですか。ちょっと、はい、あ、いや、もう、いや、無理、これはそんな、もう、あ、そういえば、猫飼ってるだっけ。うん、飼ってる。あー、猫かわいいよね。僕ね、犬か、猫飼ってるんだけど、あ、よかった。いや、かわいいよね、なんか、猫じゃらしっていうの、なんかすごいね、猫パンチしてくれる。あ、猫パンチ、あ、かわいいよ、かわいいよ。そういえば猫飼ってるんだっけ。あ、そうそう、もうね、うちの猫ね、めっちゃ可愛いから、ほんと一回見に来なよ、ほんと可愛いからさ。でも俺の犬の方が可愛い。はい、犬、いや、だから私猫好きなの。いや、犬の方が可愛い。いや、あ、そう、猫派の人は少ないから。先生も犬飼って言ってたから。分かったよ、じゃあもう猫の話しない。ちょっともう静かにして。うん、よっちくん、今日さ、バレンタインデーじゃん。あ、そうだね。いつもほら、見せてくれるから。本当に、はい、これ本当に僕の、うん、あー、本当にあ、まだ誰にももらってなくて。あ、本当によかった。あ、俺初めて。あ、すっごい、ありがとう。あ、ホワイトでお返しするね。あ、楽しみにしたよね。ありがとう。あ、よっち、今日さ、バレンタインじゃん。そうだね。でさ、まあ、いつもノートとかサービスしてくれて、あ、ありがとうって。あ、これチョコあげるよ。あ、いや、あ、ありがとう。うん、見れても嬉しい。いや、結構いいやつなんだけどね。1、2、3、4、5、5、5。え、いや、結構いいやつ。おい、みんな、俺5個もらってるからね。あいつに絶対やんねえもん。何やってんだ。先生に居残りの手紙って言うんですよ。違う違う違う、頭悪いねえかよ。あー、あ、でもさ、私のさ、ノートどこやったか知らない。知らねえ、知らねえ。あ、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 隠してた。違う違う、隠してたんでしょ。あ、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 ほらほらほら、撮ってみろ、ほらほらほら、あ、ちょ、あ、やった。はい、ということでね、まあ男の本音あるあるやってみたんですけど、もうただただね、手紙さんが可愛いから。本気で勘違いしちゃう。あ、だめしたらめしたらめしたらめ。ないかな。でも本当にさ、やっぱ男の人の感情的にああいう感じなの。はい、いや、もうああいう感じですもん。全然違いますやっぱ。へー。友達とやっぱ好きな人は。そうなんですよ。すごい気になる部分でした。はい、ね、そうですね。ということで皆さんもね、まあ女の子、ちょっと男の子の態度とかよく見たらわかるかもしれないので、ぜひぜひ見てみてください。
ということで、この動画が面白かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。またねー。またねー。